行こう。よろしく。君と一緒だと退屈しない。君の腕輪の力。プロテクトされたエリアのワードを打ち込む。オートでゲートハッキングのメニューが開くはずだよ。プロテクトエリアのワードは知ってるよね。 BBS にあったでしょ。ワードはデルタサーバー、閉ざされし忘却。ね、ゲートハッキングにはウイルスコアが必要なんだ。必要なウイルスコアの数と種類はそのゲージでわかるだろ。必要なウイルスコアが揃っていればゲージが埋まってハッキング成功。その時持っていたウイルスコアは消費されて手元には残らない。一度ゲートハックに成功したエリアは誰でも普通に行き来できるらしい。わかったかい？プロテクトされてるってことはきっと何かがあるんだよ。鍵をかけるってそういうことだろ。君と一緒だと。
君。あなたが落としたのは金の斧ですか？それともこの銀の斧ですか？どちらも違う？じゃあこれかな？また会いましょう。さようなら。
と一緒だと